本日は皆様プロレスリングの記者会見にお集まりいただきまして誠にありがとうございます。またインターネット中継をご覧の皆様ご視聴ありがとうございます。大変お待たせいたしました。それではただいまより会見を始めたいと思います。まずはプロレスリングの輪内田正幸会長より皆様にご挨拶と8月6日開催の後楽園ホールの一部カード発表がございます。それでは内田会長よろしくお願いいたします。本日はありがとうございます。まずですね、8月6日デパーチャー2017プロレスリングの旗揚げ記念日に相当する大会なんですけれども、そちらのカードを一部発表いたします。まず GHC 選手権試合を開催いたします。ジュニアヘビー級選手権試合として、第35代チャンピオン石森太一選手に、陽平選手が挑戦いたします。石森選手は第35代としての初防衛戦となります。その他ですね、旗揚げ記念日ということで、スリーウェイマッチを3試合企画というか組んでおります。小峠敦史対剣豪対正木田宮のスリーウェイマッチ、原田大輔熊野仁志早田のスリーウェイマッチ、大原はじめ諸橋誠也忠助のスリーウェイマッチでございます。また以下他のカードについてはまた改めて発表させていただきたいと思います。それと大会日程についてお知らせいたします。8月12日土曜日15時より横浜ラジアントホール大会、8月16日19時より愛知県ロアジールホテル豊橋ホリデーホテルホール大会、8月17日大阪豊中市立ローズ文化ホールで行います。8月21日青森浜那須会館、8月22日秋田テルサ、8月23日岩手県営体育館、8月24日群馬県山田グリーンドーム前橋サブイベントエリア、8月26日東京後楽園ホール大会でございます。皆様におかれましては広くご周知していただくとありがたいと思います。以上でございます。はい、続きましてこの度プロレスリングの輪に正式に入団が決定いたしました広木選手の入団会見に移らせていただきます。広木選手お入りください。まずは内田会長よろしくお願いいたします。先日すでに、ご承知のことを存じますけれども、こちらにいる広木選手からプロレスリングノアに入団したい旨の要望がございまして、その時にですね、私も非常に前向きに、広木選手については考えているというふうに述べましたけれども、その後、広木選手といろいろ条件等について話し合いをして、私どもにとっても広木選手はプロレスリングの輪ですね、最高の存在になりうる選手であるというふうに、判断をいたしましたので、入団ということになりました。諸条件等についても合意いたしましたので、ここに、入団を発表させていただきたいと思います。日付ちょっと過ぎてしまいましたけど、実際には7月1日付で、プロレスリングノアの広木選手ということになりました。これからはもうより一層ですね、プロレスリングノアのジュニアヘビー級がますます活気にあふれてですね、素晴らしいパフォーマンスを見せてくれることと思っております。以上です。それでは広木選手よろしくお願いいたします。はい、
はい、この度、プロレスリングノアに入団したひろきです。石森と、タックベルトを巻いてからノアを、ヘビージュニア関係なく先導していきたいと思っている中で、フリーという立場でやっぱり壁があり、石森と方向は一緒でもやっぱりそこの差がありました。僕が、プロレスリングノアに入団したからには、ジュニア、デビー問わずプロレスリングノアを上に僕がしたいと思っています。はい、よろしくお願いします。それでは質疑応答に移ります。ご質問のある方お願いいたします。ひろき選手は、海援隊道場、あと、万発プロレスに、続く多分所属という形になると思うんですけれども、その過去の所属と比べて、どんな心境の違いがありますでしょうか。はい、そうですね、ここ何年かずっとフリーでやってまして、過去には、先ほどおっしゃられた海援隊道場、そしてアパッチプロレスに所属してました。その時はですね、やっぱりその、海援隊に至っては自分の気持ちとしてプエルトリコに行ったんですけど、アパッチプロレスと海援隊道場どちらとも、なんていうんですかね、流れじゃないですけど、お付き合いよくしてくれてる人から誘われて入った団体であって、で今回そのノアさんに、プロレスリングノアに入りたいと思った理由としては、やはりその自分から何かを仕掛けたいと、はい、プロレスリングノアをみんなと一緒に良くしていきたい、もっと上に、していきたいっていう気持ちが大きいですね。はい、キャリアは17年、はい、だいぶベテランに近くなってきてる域での、はい、最終発入団という形になりますけど、はい、このシチュエーションに関してはいかがですか。そうですね、その17年やっててっていうのはあんまり僕の中では関係ないですね。はい、そのノア、プロスリングノアに入りたいと思ったんで、直訴した形になりますね。はい、もともとノア自体にはどんな印象を古くから持っていらっしゃいましたか。はい、やはり日本のプロレス界の、トップにいる団体だと思います。はい、内田会長からは最高の存在になれるという期待をかけられてましたけれども、はい、それはもうジュニアのみならずヘビ級も含めて、自分が一番上に立つという気持ちっていうのも、ひろき選手も一緒っていうことですか。はい、その気持ちは持ってます。はい、今年の、去年の12月からこの前に上がり始めて、上がってきた中でこの半年間、半年今日ぐらいの間で、戦いやすさみたいなのを感じたっていうのも、やりがいみたいなのを感じたっていうのも、大きい要因だと思います。そうですね、やっぱりプロレスを好きでプロレスやってますし、やっぱりそのプロレスの楽しさをまた再認識させてもらったところが大きいですね。はい、一度は背中、背骨の大手術されたりとかして、はい、
レスラーを続けられるのかどうかっていうような、時期もあったそうなんです、はい、そこからまた535を過ぎて、はい新天地に入るというのもまた、はい、なんていうか数奇な感じがするんですけど、はい、自分のレスラー人生を改めてどんなふうに感じますか。そうですね、全てが僕は必然だと思ってるんで、背骨を折った時も、まあ必然とは言わないですけど、もう自分に与えられた運命みたいな、まあ、必然性を今思うと感じてますし、その後フリーで活動したことも必然だと思いますし、この今、キャリア17年35歳の、自分が、プロスリングノアに入団させて、いただくのも僕は必然だと思ってます、はい。という意味で直近の目標とすれば、やはりジュニアタッグを一層輝かせていくということが目標になってくるという感じでしょうか。そうですね、はい、7月に行われるタッグリーグも含めて、今石森が、シングルのベルトを持ってますんで、まあ、タッグに、限らず、はい、ジュニアのそうですね、象徴にはなりたいですね、はい。ジュニアタックリング戦の直前というタイミングですけれども、はいはい、そちらに向けては心境はまた違いますか。そうですね、やっぱりベルトの、博多でやった挑戦権の試合の時も含めて、やっぱりその所属として優勝を目指していける今の心境が僕は嬉しいです。ありがとうございます。まあ私どもがプロレスリングノアをに携わるようになったのが昨年の11月で、ノアザリボーンという掛け声のことですね。ノアを、まあ、もう一度光り輝かせるという名のもとに運営をしていってるわけですけど、今回のひろき選手がノア・ザ・リボン、新しいノアになって初めての入団してくださった選手であります。それはやはりその今まで言ったのキャリア、実績、これから起こりうる可能性を含めて十分プロレスリングノアに、先ほども申し上げましたのプラスになるという判断 をいたしました。でまた今実際石森選手、丸藤選手がアメリカの方に行ってまして、先日もインパクトとトリプル A とクラッシュ、そしてノアとこの4団体のが相まみえた大きな大会に参加させていただいて、で石森選手にしても非常に、向こうでも評判がいいので、やはり今度は WX として、向こうに乗り込んでもらったりとか、そういう海外に向けてもですね、戦力として最高ではないかと、まあ、先ほど言ったようにプエルトリコにも行ってた経験もありますし、そういう背中を追いかけて 若手の人間たちもどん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 上がってきてくれればいいかなというふうに思っております。握手を両手でしていただいて、すみません、お願いします。